ける炎の力よ。灼熱の炎で全てを飲み込め。大丈夫かい？無理するんじゃないよ。すまぬな。礼には及ばない。イメルダまでのバルガスだけで大丈夫だよ。さあバルガス、おうよ。また強くなったぞ、我が敵を撃て。
やるじゃねえか。